前が上に行っとけ。ソフトクリームがないから不満になって客が多いって。しまっていただいてもよろしいですか。そんな見えるのは一人だけど。もっと品揃え充実させろ。いただいてるんで、しまっていただきたいんですけど、ご協力いただいてもよろしいですか。ちょっと俺の話さっき言ってよ。いやいや、お客様がうちの商品じゃない商品じゃないじゃないものを持ち込んでるんで、前の意見は反映されるのか。しまっていただきたいんですけれども、ご協力いただけますか。お前の発言は反映されるのか。どっちだ。いや、お客様がお持ち込みしてるんで注意させていただいてるんですけど。いや、いいよ、注意は聞いたよ。で、しまっていただいてもよろしいですか。うちの商品は買っていただいてるんで、ご利用いただくことに関しては全く問題がないんですけども、うちは他のお店の商品なのでしまってはいただきたいなっていう。発言しろよ、ソフトクリーム。それはかしこまりました。じゃあお話はさせていただきます。実現できるかどうかわからないんですけれども、そういう声があったってことはお伝えはさせていただきます。不満だよ。はい、かしこまりました。かしまっていただいてもよろしいですか。お客様の声は上にお伝えをさせていただきます。そらでね、可能です。ソフトクリームが欲しい。はい、かしこまりました。かしまっていただいてもよろしいですか。すべてのお客様捨てるから、他のお客様もご協力いただいてもらってしまっていただいてもよろしいですか。いいよ、これこの広告捨てろよ。その服の中に入れていただきます。まずお前が捨てろ。この服しまうものなくなっちゃうんで。あとは何をしたい。お客様にその商品を飲んでいただきたくないっていうだけですね。ご協力いただきたいんだったら出て行っていただきたいなと思います。もっとどういうのあるんですか。全部持ってけ。